ケーブルカーの日の8月29日火曜日朝6時15分の日本海はかすかな不潮が背後から吹いてますね。海には筋のようなうねりは見えますが、ショアブレイク、右側の半分あたりまで来てみました。こちらはそよ風程度というよりはややしっかりめに奥昭和が背後から吹いてます。それに逆らって海には筋のようなうねりが入ってきますが、伸びて伸びてショアブレイク、気温は28度ぐらいです。風は今ほぼ無風、海には筋のようなうねりがショアブレイク。今日終日どうですかね。昨日もそうでしたけど、ここまで川の水が入り込んでますね。